東芝の業務用エアコンの P10 のエラーが出ているエアコンをとりあえず動かす方法を解説します。フィルターのパネルを開けると、ここにですね、こういう白い蓋が出てきます。これはビスで止まってるんですけど、ドライバーでこのビス2つを取ります。そうすると、こういうプラスチックのですね、なんか蓋が出てきます。これをですね、ひねって、開けるような形なんですけれども、大量の水が出てきますから、バケツを用意してこれを開けていきます。少しずつ時計回りですねに開けていく。そうすると、水が出てきます。でこの水が取れるとですね、その P10 のエラーが消えて、東芝のエアコンは運転再開することができます。